では整数問題、因数分解型、四角1番ですね。過去 A から。等式 AB イコール 2A プラス 4B マイナス5を満たす正の整数 AB の組をすべて求めなさいとですね。まず式から書いていきます。四角1。過去 A。はい、AB イコール 2A プラス 4B マイナス5だよというんですね。片側に寄せますね。AB マイナス 2A マイナス 4B プラス5。2文字の、ね問題だったら、基本的に因数分解に持ち込もうとしてください。まず A でくくりますよね。そうすると、B マイナス2マイナス 4B プラス5イコール0という形になります。ですか？はい、ここに B マイナス2があったら嬉しいなと考えるんだけど、これ普通に考えたら作れないんですが、整数解と言われたら無理やり作ってください。B マイナス2と。でもそうするとこれ展開するときにマイナス 4× マイナスで勝手にプラス8をしたことになります。だから引く8をするわけ。こうやって。はい、そうするとここの部分で B マイナス2をくくり出すことができますので、くくってあげると A マイナス 4×B マイナス2マイナス8とプラス5でマイナス3ですが、それを上に移行して、イコール3としますね。普通だったら、ここが0にならないと、解けないわけだ。0になったから、もう地下が0ってやって解くんだけど、ね、これは整数解だったら3でもいいんですよ。なんでかというと、A と B が整数だから、A-4 も B-2 も整数なんですね。整数かける整数で3になるものってだいぶ絞られるよね。1×3、3×1、マイナス 1× マイナス3とかつってね。じゃあ普段はなぜイコール0じゃないといけないかというと、こういう可能性があり得るからなんですね。普段だったら。でも今回3分の1というようなことにはならないのでね、整数だっつってるから。だから整数解だと言われたら、こうやって無理やり因数分解して、イコール整数で構わないんですね。イコール0じゃなくて。はい、したがって A-4、B-2 の組み合わせとしては、3、1、1、3、マイナス3、マイナス1、マイナス1、マイナス3となりますね。A、B が共に整数となるのは、共に、正の整数となるのは、となるのは、はい、組み合わせを絞り込んでいくと、5、5、7、3、1、1と、この3つになりますね。どっちかとも負になるものは、排除してあげた。そういう感じです。はい、では、括弧2番に進みますね。括弧 B か。xy を自然数とするとき、これとなる xy の組をすべて求めなさいというわけですね。まず式から出していくぞ。はい、x 分の1マイナス y 分の1イコール、4分の1ですね。文字が2つだったら、文字が2つの整数解と言われたら、分母を、払ってでも因数分解型だと思ってください。因数分解に持ち込むの。はい、両辺に、4xy をかける。いいかな。どっちも自然数だとしてるから0になることはないよ。はい、よって、4y マイナスの、4x イコール、xy かな。はい、右辺に寄せて、xy、プラス 4x マイナス 4y イコール0。はい、振っていくぞ。y プラス4マイナス 4y、なんだけど、無理やり y プラス4を作ってあげる。そうすると、マイナス 4×4 でマイナス16勝手にしたことになるので、プラス16で調節してあげる。これ展開すると元に戻ることを確認してください。元に戻りますので。はい、因数分解、無理やり因数分解してあげると、x マイナス 4×y プラス4イコールマイナス16ということになりますよね。かけてマイナス16になるものってかなり組み合わせがありますので、ちょっと工夫をしましょう。x と y が自然数ということから、x マイナス4と、y プラス4の取り得る値の範囲が少し限定されますね。はい、ここで、x は1以上、y も1以上より、x マイナス4というのは、こっちの両辺から、4を引いてあげればいいわけですね。マイナス3以上。y プラス4というのは、両辺に4足してあげると5以上だっつうんだよ。
5以上の16の約数ってだいぶ限られてきますね。8と16かな。その2つしかないので、その2つだけ考えればいいことになりますよね。はい、従って、よって、x-4 と y プラス4の組み合わせというのは、マイナス2、8と、マイナス1、16の2組ということになります。これを xy についておいてあげればおしまいですね。はい、よって、xy というのは、2、4、3、12ということになります。はい、できました。ここまで大丈夫かな。ちょっとここまでの、ね、ポイントを確認しましょうか。ポイントとしてももう何度も言ってる話ですが、因数分解をするわけですよね。整数問題は、はい、文字式を因数分解。文字を因数分解。そしてまだあまり意識してないかもしれないけど、これ16の約数を探しているわけですよね。16を素因数分解してるんですよ。数字は素因数分解。と思ってください。まあ、3を 1×3 に最初ね、括弧 A でね、素因数分解しましたということですね。はい、では、括弧 C に進みましょう。m の2乗マイナス n の2乗イコール364を満たす自然数 mn の組を全て求めなさいというんですね。はい、括弧 C。とりあえずまずね、問題の式を移しますね。はい、文字式は、因数分解。数字は素因数分解。2の2乗 ×7×13 となりますね。ですか。はい、マイナスかけるマイナスの可能性が、まあ、普段だったらあるんだけども、今回は m と n がね、自然数と言ってるわけだから、m たす n はプラスですよね。プラスかけるマイナスでプラスになることはないので、m-n もプラスということになります。いいですか。m たす n が正で、右辺も正より、m-n は正ということになりますね。だからプラスかけるプラスの組み合わせしか考えなくて済むわけだ。はい、また共に自然数だったら m という自然数に自然数を足したものと引いたものではどっちの方が大きくなるかというと絶対 m プラス n の方が大きくなるよな。が m たす n 大なり m マイナス n で、数字の大きい約数はこっちに割り振られるということになりますよね。まあ、言ってるのが分かんなかったらさ、引き算してみ。引き算すれば分かるよ、こうやって。m が消えて、2n でしょ。n が自然数だったら 2n は正だからね、こっちの方が大きいということになりますよね。ですか。大小に着目します。そして最後に、m たす n、m-n、和と差っていうのは、いいか、ちょっと今回いちいち証明しないけど、必ず偶気が一致するんですよ。偶気が一致するの。いいか。はい、さらに、m たす n と、m マイナス n の、偶気が一致するので、かけて偶数なんですよ。共に奇数だったら偶数になれるわけがないので、共に偶数ということになりますよね。共に、偶数ということができる。それがなんでそんなにすごいのかっていうと、偶数の約数である2が2つしかありません。偶数の約数が1個でも混ざらないと偶数にはなれないので、2が2つは、この2の2つは、1個ずつ、ね、割り振られるということになりますよね。だからもう2の割り振り先はもう限定されちゃったわけだ。そうすると7と13の割り振る先なんていうのはもうたかが知れてますよね。いいですか。はい、それを踏まえてよって m たす n、m-n の組み合わせというのは、182と2、または26と14になりますね。はい、したがって mn の組み合わせについて、まあ、連立をしておいてあげると92と90、20と6のみになります。はい、できました。
今後かなり重要なポイントをいくつか言いました。いいか？まず、セーフですね。共に正だよというね、負の状況を全部排除できました。そして大小。大小をね、考えられなかったら、ね、この2パターンだと思うが4パターンになっちゃうよね。大小。そして最も絞り込む要素となるのがこれなんですね。偶気が一致する。和と差の形では絶対偶気が一致します。M が偶数で N が偶数、M が偶数で N が奇数、M が奇数で N が偶数、M が奇数で N も奇数、全部やってみればいい。絶対空気が一致しますので、それで証明になりますのでね。ただ入試問題では空気が一致すると断ってあげれば大丈夫です。実証明しなくていい。空気に着目。いかに絞り込むかが重要になってくる。因数分解、素因数分解は当たり前だと思ってください。そこから組み合わせをどう絞り込んでいくかが、大きな分かれ目になると思います。はい、では以上になります。はい。では、整数問題、因数分解型、四角1番ですね。過去 A から。等式 AB イコール 2A プラス 4B マイナス5を満たす正の整数 AB の組をすべて求めなさいというですね。まず式から書いていきます。四角1。過去 A。はい。AB イコール 2A プラス 4B マイナス5だよというですね。片側に寄せますね。AB マイナス 2A マイナス 4B プラス5。2文字の、ね、問題だったら基本的に因数分解に持ち込もうとしてください。まず A で組みますよね。そうすると B マイナス2マイナス 4B プラス5イコール0という形になります。ですか？はい、ここに B マイナス2があったら嬉しいなと考えるんだけど、これ普通に考えたら作れないんですが、整数解と言われたら無理やり作ってください。B マイナス2と。でもそうするとこれ展開するときにマイナス 4× マイナスで勝手にプラス8をしたことになります。だから引く8をするわけ。こうやって。だから3でもいいんですよ。なんでかというと、A と B が整数だから、A マイナス4も B マイナス2も整数なんですね。整数かける整数で3になるものってだいぶ絞られるよね。1×3、3×1、マイナス 1× マイナス3とかつってね。じゃあ普段はなぜイコール0じゃないといけないかというと、こういう可能性があり得るからなんですね。普段だったら。でも今回3分の1というようなことには、はい、そうするとここの部分で B マイナス2をくくり出すことができますので、作ってあげると A マイナス 4×B マイナス2マイナス8とプラス5でマイナス3ですが、それを右に移行して、イコール3としますね。普通だったら、ここが0にならないと、解けないわけだ。0になったから、もう地下が0ってやって解くんだけど、これは整数解だ